出会ったのと同じ、もう一人の自分だよ。俺を受け入れろ。俺たちが一つになれば最強のライダーになる。そうすれば神崎結衣を救うことができるんだぞ。受け入れろ、俺を。終わりか。そう、すべてお前のせいだ。俺はもう一人のお前さ。昔神崎結衣が出会ったのと同じ、もう一人の自分だよ。俺を受け入れろ。俺たちが一つになれば最強のライダーになる。そうすれば神崎結衣を救うことができるんだぞ。受け入れろ、俺を。ミラーワールドからのライダー、龍河。俺はもはや鏡の中の幻ではない。俺は存在する。最強のライダーとして。貴様、俺から離れようというのか。何を言っている。俺の中に来い。戦いに勝てばまだ結衣を救うことができるんだぞ。バカめ。何を言っている。俺の中に来い。戦いに勝てばまだ結衣を救うことができるんだぞ。もうお前には騙されない。結衣ちゃんはそんなこと望んでないんだ。他人の命なんていらないんだよ。それが結衣ちゃんの選択なんだ。バカめ。時間